なかったものがあるということは。先を越されたってことね。それに何か大きなものが通った跡があるわ。ケイシャ、あなたはここまでよ。ここから先は私とユニだけで行くわ。はい、約束ですから。ありがとうケイシャ。帰りを待ってくれてる人がいると私もそれだけで頑張れるわ。私は必ず帰ってくるわ、あなたのところへ。わかりました。私、ノワールさんのこと待ってます。こうして外を歩くのも悪くないわね。これからどうするんだったかしら。こうして外を歩くのも悪くないわね。友達か、友達、友達、友達にね。悪かったわね。
ものかしら。どこからでもかかってきなさい。隙だらけね。フィッシュ。狙い撃つわ。落ちなさい。ボタンに向けた。どう？これが私の実力よ。少しはお姉ちゃんに近づけたかな。一緒に倒されたいのは誰？トルネードソード。弱い。狙い撃つわ。手加減してあげる余裕はないの。決まったわ。ターゲット撃破。どう？これが私の実力よ。かかってきなさい。相手してあげるわ。人生の基本ルールね。
そこね。負けを取る余裕。落ちなさい。相手が悪かったわね。あたしの活躍見てくれたかしら。え、この隙に一気に畳みかけるわ。人生の基本ルールね。後悔しても遅いんだから。次のターゲットはあいつね。悪いけど手加減してあげる余裕はないの。決まったわ。落とした。どう、これが私の実力よ。ラステーションの女神の力、このターンで決めるわ。見せてあげるわ。好きだったあいもないわね。華麗に決めるわ。この玉なら悪かったわね。ま、雑なこんなものかしら。さっさと終わらせましょう。まず行動、人生の基本ルールね。後悔しても遅いんだから。どう、これが私の実力よ。相手してあげるわ。スパイクね。自分の無力さ思い知りなさい。華麗に決めるわ。してあげる余裕はないの。決まったわ。ターゲット撃破。私の活躍見てくれたかしら。さあ何して遊ぶ。相手は誰かしら。後悔しても遅いんだから。自分の無力さ、これが女神の力ってやつ。え、なによそ見してんのよ。私のターンね。後悔しても遅いんだから。
ところに置いてきたけど大丈夫かしら。お姉ちゃんさ、傾斜さんに過保護すぎない？そうかしら。友達を心配するのは普通じゃない。一人ぼっちだったってところで何か同情とかしてる？なんであなたも私がぼっち前提で話をするのよ。ただ放っておけないのよね、あの子。おとなしいくせに危なっかしいというか、すごく脆くてすぐに壊れちゃいそうで。私にはわからないけど、守ってあげたいとかそんな感じ？そうかもしれないわね。そういった意味では確かに過保護なのかもしれないわね。邪魔をしに来たか、女神たちよ。あなたは教会で会った。やっぱり傾斜の勘は当たったみたいね。ふぬけたと思っていたが、やはり勘は組織にいた時のままか。おとなしく殺される時を待っていればいいものを。さしずめ、この塔をそのロボットで破壊した後で私たちを倒す算段だろうけど、そうはいかないわよ。たとえ傾斜が無効化されても私たちがいるんだから。愚かな、お前は少々自信過剰すぎるな。こいつは以前お前を、いや女神を倒すために作られた、いわば対女神用の機動兵器だ。対女神だかなんだか知らないけど、たかが機械で私たちをどうにかできると思ったら大間違いよ。行くわよ、ユリ。このポンコツが壊される様をそこで見届けるがいいわ。変身完了。お姉ちゃんと傾斜さんは私がやらせないわ。あんたの相手はこの私よ。今度は私が攻める番よ。私が攻める番よ。それ、ひれ伏しなさい。もらうわ。エクスマルチブラスター直撃させるわ。警告。
ターゲット確認。ターゲット捕捉。弱い。殲滅する。この程度？私の相手は誰かしら。シュート。外装損傷。さあ、私の相手は誰かしら。最大火力でぶっ放すわよ。決まったわ。落とす。警告。進行の刃で切り裂く。決めるわ。トルネードソード。警告。見て学ぶといいわ、洗練された戦い方というものを。あんたにその力学ばせてもらうわ。もらったわ。シュート。ターゲット捕捉。殲滅する。さあ、今度は私が攻める番よ。もらった。警告。あたしに落とせぬ敵はないわ。エクスマルチブラスター。直撃させるわ。もらったわ。警告。狙いは外さない。エクスマルチブラスター。直撃させるわ。損傷甚大。損傷甚大。弱いわ。殲滅する。この程度。ラステーションの女神の力、思い知ったかしら。これまでの経験が生きてきたわね。対女神用の兵器だかなんだか知らないけど、口ほどにもなかったわね。さあ、残るはあんただけよ。武器を捨てて、おとなしく投降しなさい。今ほど貴様のその性格に感謝したことはないぞ、ブラックハート。ポチッとな。これはお姉ちゃん、口を塞いで。この霧を吸っちゃダメ。その程度で防げる品物ではない。口以外からでも吸ったら最後だ。ならお姉ちゃんだけでも。ユニ！あなた一体ユニに何をしたの？このガスは一体。言っただろう、こいつは対女神用の兵器だと。我が組織が
貴様ら女神を倒すために総力を挙げて開発したウイルスだ。組織と共に潰せなかったのは災難だったな。だが安心しろ、お前もすぐに後を追わせてやる。兵器は動けんが、ウイルスはまだたくさん内蔵しているからな。あの世で見守るんだな、このゲーム業界が妄想と勝つ様を。目標沈黙けど安心して、今のは麻酔だ。あなたにはまだ死なれては困るの。ケイシャ大変なの、ユニが、ユニが。落ち着いてください、ノワールさん。何があったか教えてください。上の方からすごい音がすると思って来てみたら、まさかこんなことになっているなんて。お姉ちゃん、私喋らないで、すぐに病院に連れて行ってあげるわ。私ダメかも。バカ、何言ってるのよ。あなたを死なせたりしない。ダメだよ、自分のこと自分でわかるから。ダメよユニ、諦めないで。私がなんとかなんとかするから。お姉ちゃん、もう いいよ。私、女神候補だよ。危険な仕事とかいっぱいあるって知ってる。覚悟できてたの。だから平気だよ。怖いよ、お姉ちゃん。私、死にたくない。女の言っていたことが本当なら、ユニさんを助けられるかもしれません。助けるね。傭兵として育てられ、命を奪うばかりの君に命が救えるとでも思っているのかい。女神様を倒すために組織に育てられた私です。数年前にウイルスが感染した時点でこの体に宿されています。長年ウイルスが体内に宿っていた私の血を使えば血清が作れる。それを使えば。けどいいのかい。それを使えばユニが助かってしまう。助かってしまうなんて、そんないいこと。今ここでユニがいなくなればどうなると思う？ノワールをお前は独り占めにできる。そんなの。そしてこれは事故だ。
ユニは助からなくてもお前のせいじゃない。私は適当に治療するふりでもすればいいさ。ユニが死んでも君は妹のために尽くしてくれたけなげな親友として感謝してくれるはずだ。そしてたった一人の妹を共に看取ったんだ。彼女が君に特別な感情を抱かないわけはない。だとしても私はノワールさんの悲しむ顔なんて見たくない。そうか、ほんと君には失望したよ。彼女を助けたことを後悔しないことだね。ユニさん、10分、いえ、5分、耐えてください。クーシャさん、何を。今から私の血液を使って血清を作ります。どういうことよ、ちゃんと説明して。時間がありません。説明は後でします。ノワールさんはユニさんの意識が飛ばないようしっかりと引き止めてください。わかったわ。必ず助けます。お願いです、耐えてください。血清は投与しました。あとは時間が経てば大丈夫です。どう？苦しいところとかある？まだ頭がぼーっとしてるけど大丈夫みたい。よかった、ユニ本当に心配したんだから。ごめんね、お姉ちゃん。よかった、本当に。もう泣かないでよ。それに首抱きしめられたら苦しいよ。ごめんね、嬉しくて嬉しくて。もう離さない、ずっとあなたのそばにいるわ。もう大げさなんだから、そう言ってもらえるのは嬉しいけど。ユニさん、助かってよかった。その代わりまたお前は一人ぼっちになってしまった。またあなたですか？いい加減に。せっかく助けたのにノワールはお前のことを見ていない。それはユニさんが助かったから。今はユニさんを見て当然です。それは今だけなのかな。これからずっとかもしれないよ。これからずっとユニさんのことを。死にかけたんだ。これからは今まで以上に大切にして、君なんか見てる暇がなくなるだろうね。じゃあ私はどうなるの？私の居場所って。お前の居場所なんて最初からない。お前は今までもこれから先も一人ぼっちになるんだ。ユニを助けてしまったばかりにね。好きだよ、ケイシャ。最強の傭兵のくせに。弱い君の心がね。違う、違う。ユニ
は助けてよかったの。じゃないとノワールさんが悲しむ。ケイシャ、どうしたのよ突然。ノワールさん、ノワールさん。私はここにいるわね。ケイシャ落ち着いて。ノワールさん助けて。憎しみが、怒りが奥から溢れて、もう止められない。ノワールが助けたいのはユニだ。ノワールがそばにいたいのはユニだ。ケイシャ、お前じゃない。ノワールさんは私を助けてくれないの？何言ってるのよ。助けるに決まって。どうしてノワールさんは私にそばにいるよって言ってくれないの？ユニさんには言ってあげるのに。落ち着きなさい、ケイシャ。私の話を聞きなさい。あの子をぶっ飛ばすわよ。ぶっ飛ばすってそんな乱暴な方法しかないの？あの子助けてって言ったわ。だから助けてあげるのよ。話ができないのなら話ができるように落ち着かせるだけよ。確かにそうかもしれないけど、ケイシャさんを傷つけることになるんだよ。お姉ちゃんはそれでもいいの？あの子にもしものことがあったその時は、私があの子のことを一生面倒見てあげるわ。本気？本気に決まってるでしょ。さあ行こうよ。
の女神の力を見せてあげるわ。使命を果たす。逃がさない。さらば、狙い撃つわ。もらった。大丈夫。使命を果たす。さらば。相手は誰かしら。手が焼けるんだから。 ありがとう。遅い。あれ、使命を果たす。キラーソフト、いっけー。とどめだ。礼に決めるわ。悪いけど手加減してあげる余裕はないの。やれ。決まったわ。これでいいのかな。使命を果たす。逃がさない。かすっただけよ。いただけ。世話を焼かせないでよね。 ありがとう。使命を果たす。光を消さなければ影は消えない。こいつを打ち込めば、うん、確実に仕留める。エクスマルチブラスター。使命を果たす。平気平気。当たった。相手は誰かしら。レイシーズダンス。やっ。次のターゲットはあいつね。悪いけど手加減してあげる余裕はないの。決まったわ。回復した方が良さそうだ。確実に仕留める。もらった。そこで追い込まれた。トルネードソード。ジャッカルより凶暴だ。これが私の本気だと思わないでよね。レベルアップ。2年生はさすがにきつい。
れ、私。やっと落ち着いたのね。うん、まあ手間ばっかりかけさせて。ノワールさん、ユニさんもそんなにボロボロになって、全部私のせいなんですね。何をしたの？今壊したのはゴールドサードの力の源であるゴールドクリスタルです。この塔が集めた信仰心をあのクリスタルを通して供給してくれていたんです。でもこんな力を持ってしまったせいで私は利用されてしまった。この塔にそんな秘密があったなんて。ノワールさん、ごめんなさい。私、こんなことしちゃって。もう、友達じゃ、いられませんよね。ノワールさんには近づきません。きっと、私がそばにいたら、またノワールさんに迷惑をかけちゃいます。だから、ノワールさんも、私のことは忘れてください。私も時間はかかると思うけど、忘れます。あなたは私のことを忘れたいの？迷惑をかけたから、傷つけたから、あなたは私のことを忘れて全部なかったことにしたいの？本当にバカね、あなたは。これくらいのこと、私たちにとっては日常茶飯事よ。日常茶飯事？こんなことが、ですか？どっかのバカが面倒事を運んできたり、ゲームのことでくだらない喧嘩をしたり、ほんと、数え始めたらキリがないわ。おまけに自分が悪いくせに謝りもしないのよ。タチが悪いと思わない？その分、あなたはきちんと謝ったし、全然いい方なんだからね。友達を辞めたいとか、私のことを忘れてほしいとか、そんな悲しいこと言わないでよ。悲しいなんて、嘘ですよ。嫉妬して、やきもち焼いて、それで自分が抑えられなくて暴走して、こんな私のこと。確かに嫉妬深いのは困るけど、それもきっと友達が増えていけば治るから平気よ。でも、また私が暴走して、誰かを傷つけたら、その時はその時よ。私がまたあなたをぶん殴って正気に戻してあげるわ。約束したでしょ？あなたが間違っていたら殴ってでも止めてあげるって。じゃあ私はノワールさんの友達を続けてもいいんですか？私、こう見えても粘着タイプなのよ。私の友達になった以上、そう簡単にやめられると思わないでね。ノワールさん、ありがとうございます。私何泣いてるのよ。もうほら、こんなところに長いは無用。さっさと帰るわよ。めでたしめでたしなのかな。ここに行くのね。さあ休みましょう。
本当に一緒に来ないの？ケイシャ。はい、気持ちは落ち着きましたけど、もう少しだけノワールさんと距離を取った方がいいと思って。それに私はゴールドサードとしてラステーションが起こそうとしている戦争を止めなければいけません。リーダーを失った三島が何をするかは分かりませんし、それに今度は私の手で完全に組織を壊滅させようと思うんです。そう、分かったわ。私たちはモンスターを倒しながら近くの町を回ってるから、来たくなったらいつでも追いついてきなさい。はい、必ずノワールさんたちの力になります。それまで待っててください。そのユニさんも、私が合流したその時は友達になってくれますか？まあ、あなたとはいろいろ話が合いそうだから友達になってもいいわよ。ありがとうございます。いい友達ができたわね、ユニ。うん。そろそろ私たちは行くわね。他に指切りするとか握手とかやってもよかったんじゃない？必要ないわよ。だってすぐにまた会えるんだから。そうよね、ケイシャ。